い。ということで、今回もやっていきたいと思います。ってことでさ、進んでいくか。うららか草原ワイルドエリア。何？アイナ、メモを見つけた。ワイルドエリアを動き回る大きなポケモンは強い。戦ってみて勝てそうなければ、まずは逃げよう。逃げてみよう。ふんふん。ってびっくりした。めっちゃびっくりしたんやけど。イワークおった。とても強そうなイワークが現れた。とても強そうらしいけど大丈夫？雨が降っている。レベル2収録とか絶対無理やろ。逃げよう。それは逃げ、もうあれなんやね。レベルとかも半端なく高いんやね。やば。そういう感じ。そしてこのワイルドエリアではすごい360度見渡せる。これ絶対木の実落ちてくるパターンのやつ。何？至る所にメモ落ちとるやん。絶対雨でぐしゃぐしゃやろ。あゆなは現実派だ。キャンプで料理をするとポケモンの HP が回復します。他にも技を出すための PP、パワーポイントも回復します。新種で戦う元気のないポケモンも元気になります。木の実のなる木を揺すって木の実をたくさん集めましょう。あ、やっぱこれやね。木の実が取れる木だ。揺らしてみますか。もちろん。なんか何種類もある木の実。クラボの実が1個、モモンの実が1個。オレンの実が1個落ちてきた。木の実が3個落ちている。もっと揺らせるの？おー、いっぱい。え、どんだけ落ちてくるんこれ。え、やっぱりこれ。何？ポケモン落ちてきたんだけど。野生の星ガリス。星ガリスか。それならきっと大丈夫。めっちゃびっくりしたやけど。え、でもここの星ガリス強い。周りのポケモンたちがモモンの実を全部持ち去って、なんですって。なんでモモンの実だけ持っていったの。ね、なんかめっちゃ持っていかれた感。ね、あれ何？これがいいよった巣穴？ポケモンの巣。でもこれ赤い光出てないけど。ワイルドエリアで赤い光が立っているところにはポケモンの巣があります。遠くから見ると光が立っとるのはわからんってことか。巣にはダイマックスポケモンが潜んでいて、調べることで1人でも4人でも戦えます。4人？インターネット通信ってこと？巣穴からエネルギーが少しだけ出ている。何それ？アイナは 50W 手に入れる。何 50W？ え、ちょっとその説明は？誰？ウサギや、ウサギかわいい。野生のホルビーが現れた。ホルビーやって、ノーマルタイプかな？お、ウサギ同士。うん。何タイプかちょっとよくわからんけど、二度蹴りでいこう。なんか、あー、見た目的には、ノーマルっぽくない？効果抜群とか別に出てなかったけど、あー、でも、うわ、これいけるんじゃない？ちょっと。モンスターボールいこうや。じゃ、ヒバリの体力が1なのがすごい気になるけど。もう大丈夫やろ、いけるやろ、これ。こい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 。押してきたー。やったー、ホルビーを捕まえたぞ。ふぅ。よっしゃ、レベルも順調に上がっていく。ジグザグも新しくバークアウトを覚えて、何バークアウトって。悪タイプの技っぽいよね。どんな感じの技なんやろ。幕下テリオンに怒鳴りつけて相手の特攻を下げる。特攻を下げるだけか。なんかなぁ。なんかなぁ。別に覚えんでいいかなぁ。うん、諦める。ホルビーのデータが新しくポケモン図鑑に登録されます。ホルビー、穴掘りポケモン。耳で穴を掘るのが得意。地下10メートルに届く巣穴を一晩で作ってしまう。やば。あ、でも一晩もかかるんか。どうなんやろ。早いんかな。よくわからんけど。で、ちょっとそこのキャモメよ。もうあれじゃないか。これはクイックボールを、クイックボールでいけばいいんじゃないか。いけ。さあ、どうだ。結構、クイックリーな感じやったけど、お、やったー！キャモメを捕まえた。ゲット。やったね。お、ニャースレベル8。引っかく。それはもちろん覚えさせよう。
じゃあとりあえず、鳴き声がいらない。1、2のポカン。ニャスは鳴き声の使い方をきれいに忘れた。そしてニャスは新しく引っかくを覚えた。よっき、キャモメのデータが新しく図鑑に登録されました。キャモメ海猫ポケモン。切り立った崖に巣を作り、海風を利用して広い空を上昇し滑空するのだ。いいね。ボックスに送っておきます。これで、そこ何？またメモ。ワイルドエリアでは R スティックでカメラが回せる。わかってるよ。さらに R スティックを押し込むと広い範囲を見渡せる。 L ボタンを押すと前を向く。 R 押し込み。ああ、なるほど、ちょっと後ろが見えるわけやね。なんかアユナっていうのが2つ、キャモメとなんかもう1匹、マメパと。よしよし、捕まえましょう、マメパと。さあどうしよっかな。ここ柄でいく？同じ飛行タイプ同士やけど。マメパトの方が可愛いな。自分のポケモンにもっと愛情を注いであげてください。さあ鳥対決。ここ本当にめっちゃいろんなポケモンおるね。ダイマックス系のポケモンとも戦いたいけど、今のところちょっときつそうな感じするんよね、レベルが上がらんと。うおでもここで強いポケモンを捕まえていったらやっぱりジムとかもね、いい感じに挑めるんじゃないかとは思うけど。え、ダイマックス系のポケモンはあれなの？捕まえることはできるの？じゃその辺もよくわからんけど、そろそろ捕まえれるかな。赤までいかんといかんかな。ちょっと微妙な感じよね。モンスターボール投げてみる。とりあえず行くか。さあ、どやどや。お、来るんじゃない？やったー、捕まえたー。マメパトを捕まえた。大量や大量、ポケモン。カムカムレベル10。レベルもどんどん上がっていい感じ。マメパトのデータが新しくポケモン図鑑に登録されます。マメパト、コバトポケモン。人の住む場所に現れる。餌をまくと何百匹でも集まってくるので注意だぞ。怖っ。まるでヒッチコックの鳥である。マメパとボックスに送ります。ボックスのポケモンもレベルが上がればいいんやけどな。なんかどんどん増えてくんやけど、横のマーク。ポケモンキャンプ、ちょっとこれやってみよう。どこでもできるんかな。お、なんかポケモンがいっぱい。これ手持ちのポケモン？ポケモンキャンプ。ポケモンキャンプではポケモンたちと一緒に遊んだり料理を食べて仲良くなれます。たくさん遊ぶと勝負でも頑張ってくれるかも。あ、有効度みたいなの上がるってことかな。ジョイコンでも遊びましょう。ジョイコンを抜いて振るとボールを投げたり、ポケジャラシを振って遊べます。ポケジャラシはうまく動かせばポケモン機を引くこともできます。ワイルドエリアでキャンプを開くと最大4人で一緒に遊ぶことができます。初めて出会う人やポケモンも入ってくることがありますので、仲良く遊びましょう。え、そういう感じ？そういう感じなんや。へぇー。これがとりあえず今の私の。あ、かわいい。ちょっとニャースがめっちゃ笑顔で寄ってきたんやけど。いいね。おもちゃを出す。え、これジョイコンを使って遊ぶってこと？ちょい待ってね。ほっ。ジョイコン使える？使えるのか？わからね。とりあえず。あ、普通にボタンでもできるやん。ふりふり。やっぱり猫だから？ニャースが、あ、ニャースが反応して寄ってきた。かわいい。カムカムも来たけど。いい。それは、でもなんか楽しがってるのか？どう？君も。なんかめっちゃ攻撃されてる感なんやけど。超攻撃されてない私。そのうちこれ、こう、食いちぎられそう。2匹がめっちゃ、めっちゃ遊ぶやん。料理。好きな食材や木の実を選んで料理を作りましょう。貴重な材料を使ったり、たくさん木の実を入れたりすると料理が美味しくなります。
料理が始まったら内輪で火加減を調整したり、お玉で鍋の中身をこぼさないように混ぜましょう。最後はポケモンのためタイミングよく真心を込めて完成です。料理が出来上がったらみんなで食べましょう。料理を食べるとキャンプに参加したポケモンたちが元気になったり、ポケモンたちと仲良くなれたりと様々な効果があります。じゃあ料理しようや。これは自分で選んでいく感じですか。あら、一応なんかピリッとした辛みが癖になる。料理初心者でも扱いやすいシンプルな木の実。甘くなく大人向けの味。甘くなく大人向け。うん。料理に使えばパリッと張りのある風味が出る。ちょっとよくわからんけど、クラボの実から使ってみよう。オレンの実。どうなんやろ。一個でもできるんかな。わからん。とりあえず。クラボの実だけでなんかできるん。声キング見て、声キングのうちはかわいい。何？なんかニャース速攻で寄ってくるやん。仰いで。これはめちゃくちゃ仰いだんでいいんかな。お、なんか出来上がってきたんやない？キラキラしよるよ。いい感じ、いい感じ。混ぜて、混ぜて、混ぜて。はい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 。どう？混ざりよる？いい感じに混ざりよる？ほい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 。スティックもげそう。スティックもげそう。できた？真心込めて。あれはタイミングよく押さんといかんかったんかな。どうよ。なんか爆発したけど。完成。お、みんなご機嫌やね。辛口カレー。あ、もうカレーが流行っとるって言ったよね。どう？ヒバニーとか喜ぶんじゃない？炎タイプやし。嬉しそう。辛口カレー、遭難スキルの美味しさ。HP を半分回復。少し経験値ももらえる。アイナとヒバニーたちはまた少し仲良くなった。遭難スキルがちょっとよくわからんけど。謎やね。めっちゃ謎やね。呼ぶ。ヒバニー。おお、めっちゃ走ってくるやん。話す。ヒバニーはキャンプが楽しいみたい。お、いいやん。ヒバニーはお腹がいっぱいで満足してる。なるほど。遊んでおいで。すごく楽しそうで良きよ。良きよ。特定の子を呼ぶことはできないな、なんか。あ、ちょ。あ、気づいてくれた。おいでおいで。かわいい。ワンパチはかなりそわそわしてる。この辺はなんか性格みたいなもんもあるんかな。お腹がいっぱいで満足？たくさん構ってほしい。構うよ、構うよ。なんだと？退屈だと？どういうことやねん。遊んでおいで。やっぱ人間よりも、ポケモン同士の方が良いのかしら。まあ、楽しそうで何よりだね。あ、どうも。ニャンスいつもすぐ近寄ってくるね。速攻で近い。ちょっともじもじしてる。なになになに、めっちゃ、なんか、猛スピードで走り出してんやけど、どうした？他のポケモンと遊びたい。行ってらっしゃいよ。ほら、なんか猛スピードで走り出してんやけど、何があったの？猛スピードでも、やはり、亀は遅い。はい、キャンプを終了します。キャンプで過ごして経験値をもらった。レベルが上がるほどの経験値、やった。あ、ここからは新しく乱れ付きを覚えたい。なんかあれなんやね。経験値もらえる幅が広がった。いいことやんね。じゃあ、とりあえず、どうしよっかな。自分の強さを鼻高々に攻撃。どういう、睨みつけるを忘れさせよう。1、2の保管。ここからは睨みつけるの使い方をきれいに忘れた。そして、ここからは新しく乱れ付きを覚えた。いい感じ。なんか赤い光だけじゃなくてピンクの光もある。色によってなんか違ったりするんかな。よくわからないけれど。はい、というこ、何あれ、カレーマークが出てよ、横に。どんどんマーク増えてくんやけど。これということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたい。ちょ、待って、ぶつかってきた。待って。ぶつかってきた。ちょ、ここ。危険だな。だいぶ危険だな。ちょ、逃げるわ。
豆パトいるし、手持ちじゃないけど、ボックスの中に。ほい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。あれかな、なんかサファリパーク的な感じなんかな、このワイルドエリアっていうのは。あとはなんか通信とかもすごい、通信エリアもこのワイルドエリアになるんかな、よくわからんけど、インターネット通信。